はい、こんにちは。今回は伝説のボクシング漫画明日のジョーに登場するボクサーのモデルを紹介いたします。韓国のソウルで生まれたソーカンイルは、少年時代に朝鮮戦争によって一家はバラバラになり、釜山の孤児院で育ちました。明日のジョーに登場する金龍飛もソーカンイル同様に、少年時代に朝鮮戦争で悲惨な経験をしました。ソーカンイルはアウトボクシングも打ち合いもできる万能タイプのボクサーで、デビューした翌年に韓国フェザー級王座につき、その後東洋王座や世界王座に挑戦しましたが、いずれも失敗し、41勝11敗の戦績でキャリアを終えました。世界王者になれなかったソーカンイルですが、世界王者の沼田義明選手と1勝1敗、そして世界王者の小林宏選手とも1勝1敗の対戦成績でしたので、世界王者の実力はあったかと思われます。山崎輝友さんは史上最強の武道極真会館で空手を学び、第1回全日本空手道選手権大会で優勝しただけでなく、ムエタイの猛者サマンソー・アディソンを1ラウンドで KO しました。アメリカの武道雑誌は、山崎さんのファイトスタイルは真剣のように切れ味が鋭く、自らは傷を負わずに対戦相手をバッファリ切って取ると紹介しておりました。明日のジョーの原作者である梶原一騎さんは、極真空手道場の門下生でもあり、極真空手に非常に近い位置であったのですが、その中で山崎輝友さんを一番気に入られ、山崎さんの強さ、技の綺麗、純粋でまっすぐな性格をもとに力士徹を作り上げたと思われます。余談ですが、グラップラー刃牙の作者板垣さんは、ハンマー刃牙の回し蹴りは山崎さんの回し蹴りをイメージしたとコメントされておりました。メガドンパンチと呼ばれた強打と抜群のセンスで、青木勝利選手は当時の日本記録である7試合連続 KO 勝ちを達成し、19歳で東洋王者になるなど期待されておりました。1963年4月に33勝1敗の戦績で歴代バンタム級最強王者のエデル・ジョフレに挑戦しましたが、練習嫌いの青木選手は3ラウンドであっさり KO 負けを喫しました。ジョフレに KO された1年半後、ライバルのファイティング原田選手と戦いました。この一戦はライバル対決に加え、世界ランキング1位と東洋王者との対決、そして世界挑戦をかけた戦いで、世紀の一戦と言われ注目を浴びました。原田選手は試合前に、
俺が青木に負けたら努力するということが意味を失う。一生懸命に練習しているボクサーがろくに練習しないボクサーに負けるなんてことがあったらおかしいじゃないですか、と語り、試合では連打を続け、序盤から圧倒しダウンを奪いました。天才ボクサー青木選手に対抗意識を持っている原田選手は、狂った風車でなおも青木選手を追い詰め、第3ラウンド強烈な右フックで世紀の一戦に終止符を打ちました。海老原選手はファイティング原田選手、青木選手とともにフライ級サンバガラスと呼ばれ、将来を期待されておりました。青木選手や中村選手、チャチャイ千代ノ井を破って世界王座に挑戦しました。天性のリズムと絶妙のタイミングから放たれる左ストレートはカミソリパンチと呼ばれ、33の KO 勝利を積み重ねました。海老原選手はその強打から拳の骨折を7回経験したのですが、精神力と根性が尋常ではなく、試合中に拳を骨折しても試合終了まで耐えることもあったのです。永遠のチャンピオン大場選手が尊敬し慕っていたのが小林博史選手です。小林選手は10敗しましたが、負けるたびに技術を磨いたボクサーで雑草と呼ばれていました。小林選手は59戦目で世界タイトルに挑戦しましたが、世界王者は精密機械と呼ばれていた沼田選手でした。小林選手は打たせずに打つボクシングやクロスカウンターを得意とするようになりますが、その技術を会得するまで経験が必要でした。一進一退で迎えた第6ラウンドに雑草が精密機械からダウンを奪います。そして終盤の12ラウンドに初の日本人同士の世界戦に終止符が打たれます。世界王者になった3年後には WBA 世界フェザー級王者西条選手との世界王者同士の夢の対決が実現しました。西条選手はスピードと手数で上回りますが、小林選手はテクニックと試合運びに長けており、試合は
非常にレベルの高い展開で終始しました。お互い防御の技術が高いため決定打が出ないまま試合は判定決着となりました。西条選手に勝利した翌年7月に小林選手は世界王座から陥落いたしました。そして10月にパナマでロベルト・デュランとの試合を最後に引退したのですが、試合数は実に75試合を数え、歴代日本人の世界王者では最多試合数です。そして勝利数は海老原選手に続いて第2位の61勝を数えました。斉藤清作選手はタコ八郎という芸名の方が有名だと思いますが、日本歴代最強ボクサーのファイティング原田さんと切磋琢磨したほどの名ボクサーでした。斉藤選手は左目が見えないため相手のパンチをかわさずに自ら打たれ続け、相手が打ちつかれた後に猛反撃を敢行するファイトスタイルだったのですが、それが矢吹城のスタイルにつながっていきました。